皆さんこんにちは。 OB クラブ公式 YouTube チャンネル4月の打撃部門司会進行を担当させていただきます、ベースボールプランニングの大岩です。よろしくお願いします。今回はここ東京新高円寺にありますセノンスポーツゼロからお届けさせていただきます。では早速講師の方をご紹介いたします。元阪神タイガースでご活躍されました八木博さんです。はい、こんにちは。よろしくお願いします。まずトークテーマ一つ目なんですけれども、はい、この収録が今日3月18日なんですけど、はい、明日から選抜高校野球が始まるということで。あ、そうか、もう選抜なんですね、はい、はいはいはい。それでちょっと高校時代のこと、ちょっとアマチュアのこと、時代のことについてお聞きしたいんですけれども、はいはい、高校時代、岡山県、元ジャイアンツの河合選手とか。河合さんは、俺より1個上なのね、はい、学年が。で、俺の学年になると、佐々木と横谷というやつと、で、俺と、この3人プロに入ってるんだよ。すごいですよね、その時代に。まあ、田舎の方で、岡山ではね、そんなまとまって入ることはなかったかもしれないですけどね、はい、でも意外と多いんですよ。あ、そうなんですか。古くはだから平松さんとか星野さんとか松岡さんとかほぼ同じ世代、1個ぐらいしか違いがないので、そのあたりの選手のピッチャーはすごかったんですよ。すごい人たちですよね、皆さん。皆さんね、まあ、その後の、まあ、多く入った世代かな。あ、はい、対戦したことは。対戦はやっぱり公式戦になるとね、することありますけど、まあ私岡山東なんですけど、その時には岡山南高校という、まあ河合さんで横谷がいるその南が甲子園にやはり出てたんですね。まあ5回チャンスのうちの3回ぐらい出たのかな、南が、うん、はい、だから我々は甲子園出てない、出てない、出てないその時代。まあ岡山市っていうのはすごく、まあ甲子園常連校だったんですけど、そのあたりからちょっとずつ力が落ちてきたというところだったんですね。岡山県大会、河合さんの学年の河合さんが最後の夏の大会の予選では、はい、我が岡山東が勝ったんですよ。勝ってしまったんです、はい、河合さんが3年の最後に、はい、だから河合さんそこで終わったんです、はい、夏はもう大チャンスじゃったんじゃないですか。そう、その後決勝、はい、南に勝ったからもうこれは絶対いけると、はい、甲子園いけると思ったら決勝でボロ負けしてもらった。そうなんですか。そうそう、ボロ負け、うん、まあ高校野球あるあるかな。ボロボロに負けたね。ボロ負けましたか、うんうん、高校時代って他になんかいい思い出とかありますか。ないね。ないですか。甲子園行きたかったなと思っても行けたないし、はい、俺の家がね、はい、学校から遠いんですよ。遠い遠い、はい、で公共交通機関が我々がこう練習に行く前に時間でないのよ、公共交通機関が。だから自転車で通わなきゃいけない。おお、自転車。それにやっぱ1時間20分から30分かかる、片道。自転車でですか。自転車で通学。そういう中での伝統校。伝統校、はい、伝統校というこの厳しさ。厳しいですね。昔は皆さんご存知でしょ。厳しいよ。厳しいですよね。理不尽だよ。そういう中でやってたんで、はい、やっぱりパフォーマンスは落ちてきたね、高校時代。そうなんですか。一応中学時代はね頑張ってやってたんですけど、はい、どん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 高校時代はこうパフォーマンスが落ちていったので、そのあたりはちょっと残念だったかなと。あ、そうなんですね、うん、例えばまあ下宿するとかね、寮に行くと、はい、入るとか、その方が良かったかなとは思ったりしたけども、はい、まあそれは帰り夜だから ね、 そうですね、練習終わって帰ると夜だから、はい、もう10時ぐらいなんですよ。10時ぐらいから学校から自転車で1時間半かけて、まあそうですね、9時ぐらいかな、9時ぐらいから 下校するので、一番その難所であるこう山があったんですよ、はい、最後山が、はい、その山は登りきれなくてね、しんどすぎてそうですよね。途中で寝たことあるのよ。え、寝たって、え、自転車置いて、ちょっとしんどかったからちょっと休憩と思って横になってたらそこで寝ちゃったのよ。大丈夫だった。多分1時間ぐらい寝てるんだよね。え、じゃあもう帰ったら、帰ったらもう12時過ぎだったよ。まあ、そういうこともある。まあ通学にまあ苦労したというのはありましたね。ああ、そうなんですね、うん、じゃあ八木さんから見て今の高校生ってやっぱりなんか緩いなとか、そういう。いや、緩いっていうことじゃないんですけど、パフォーマンスをすごく発揮できる、ああ、いい環境になったっていう、条件が揃ったいい環境で
練習も試合も楽しそうに楽しそうにやってるなっていう印象ですけどね。ちょっと羨ましかったりですね。まあ、実は私あの母校に教えに行ってるので、はい、指導に行ってるのでそういう意味でも分かるじゃないですか、はい、大体その雰囲気とか選手 の、まあ、あの体格でありね、はい、やっぱり今の高校野球やってる選手たちの体格はもう我々の子と全然違いますもん。素晴らしい体格ですよ。皆さん180センチ全然普通に超えてますもんね、はい、いや違うのは体重でしょう。あ私もこの身長ありましたけど、はい、60キロ台出してもだって体重が、あ、そうなんですか、ね、下手したら65ぐらいしかない時あったん違うかな。すごいもうガリガリじゃないですか。ガリガリですよ、今だと80キロから90キロありますよねみんな。そうですよね、はい、我々の頃はプロに入ってもそんなにこのウェイトトレーニングをガンガンやる時代ではなかったので。そういうことですね、はい、今高校野球もやりますもん。あ、そうなんですか。もちろんです。今はもうパワー高校野球の時代ですよ。投げるボールも速いでしょ。でホームランの数も多いでしょ今。多いです。やっぱりそういう時代これからもっとなりますよ。ここでちょっとプロ野球時代の阪神タイガース時代のお話を聞きたいんですけれども、はいはいはい、1986年ドラフト3位でタイガースに入られて、うん、はい、で1992年と2003年入賞経験されている。いや優勝1992年は優勝はしてないんですよ。優勝争いして、優勝争い最後の最後でできなかったんですよ。できなかったもう残念で残念で、ここであの最後のヤクルトで争って、はい、最後で負けてしまったので優勝できなかったんですよ。ヤクルト戦といえばあの幻のホームラ ン、そう、あれがホームランだったら優勝してたと、はい、俺のせいだと、そんなことはないですよ言われそうなことが多いんですけども、はい、あの試合が結構キーだったんですね。そうですね、9月の11日かな、ヤクルトの試合でしたから、はい、すんごい盛り上がってましたから、はい、そういう意味ではあれ勝ってたらもっと勢いに乗って行ってたかもしれない、ね、かもしれない。で優勝したのは2003年2003年です、はい、そうです。阪神タイガースといえば、うん、すごい応援じゃないですか。もう球場がドーンってすごい盛り上がって、うん、まあ、今はねコロナでね、はい、なかなかそうできませんけど、はい、まあ、以前はやっぱり甲子園球場の雰囲気、はい、あの雰囲気はもう世界一だ。世界一。世界一。もうあの外国人選手が来るじゃないですか。はい、あの助っ人として。はい、そのよく言いますもん、外国人選手が。あ、そうなんですか。この球場の雰囲気とこの応援は世界一だって言いますもん。そうなんですね。みんな言いますよ。甲子園に行くとね、はい、初めて行くでしょ。はい、じゃあ私初めてなんですって周りの人に言ってください。はい、まあ、そこでその阪神タイガースファンの方が、はい、この方は今日東京から初めて甲子園に来られました拍手て、その辺みんなで応援してくれますよ。本当ですか、はい、いろんなこと言ってくれますよ。さすが。で帰る頃には阪神ファンですよ。あ、そうですか、私阪神ファンになる。もちろんわかります。そういうとこがあるんです。あ、すごいですね。盛り上げ方を知ってる、自分たちの楽しみ方を知ってるということかな。やっぱ応援してる自分たちも楽しんでるからもっと楽しもうやっていう風な形でいろんな人をまあ持ち上げたりね、はい、あの笑わかしたりね、はい、ちょっとあの落としてみたりね。そうですよ、自然にそれできますよね、うん、じゃあちょっと私も一度甲子園に行って東京から来ましたってぜひ行ってください言います、はい、八木さんといえば代打の神様って言われている、うん、このなんか由来なんですけれども、はい、私が調べたところによると吉田監督から命名されたというふうな言われてる。それはあのインターネット情報でしょ。はい、そうです。そうですよね、はい、あれ嘘ですよ。え、嘘なんですか。え、本当は何なんですか。よく考えてくださいよ、はい、吉田監督自身が代打の神様って言います、はい、選手に向かってやっとどうなんですか。よく考えてくださいよ。監督がですよ、はい、選手のことをこいつは代打の神様なんやって言います。いや、あ、吉田さんならいそうか。いそうな感じはちょっといやいや、それは言わないでしょう。言わないんですか、はい、あれ実はね、はい、新聞記者の方が書いたんです、新聞に。あ、はい、日刊スポーツという、日刊さんですか、はい、日刊さんが代打の神様を最初にバーンと出したんです。そっから他のスポーツ紙も乗っかって書くようになったんです、はい。そうだったんですね。 そこが始まりなんです。それ代打の成績なんですけれども、うん、八木さんは18年通算1368試合出場してるんですけれども、うん、そのうち代打が400打数94安打、うん、打率2割3分5厘、うん、13本塁打98打点っていう
阪神タイガースで歴代2位の成績を残しているんですけれども、代打の成績って分かりづらいよね。でもそうですよね、分かりづらい、どんだけ打ったらすごいのか、どんだけの数字だったらあんまりすごくないのかが分かりづらいので、はい、私が代打の打点の1位だったんですけど、はい、檜山が後からあの抜いていったんですよ。はい、このやっぱり代打ってあの甲子園球場のあのすごい盛り上がりで、うん、代打コールされてすごいやっぱ期待が集まるじゃないですか。はい、でそこでバッターボックスに立ってプレッシャーとかはなかったんですか？めちゃめちゃありますよ。そうですよね。めちゃくちゃあるじゃないですか、そんなの。いやでもそれでやっぱりあのプレッシャーの中でこの成績ってやっぱすごいと思うんですよ。まあ第二の野球人生っぽくなってね、あ代打になったわけですよ。はい、だからその時はもう失うものはないと思って、はい、どんどん行きましたんで、えいたれみたいな感じ、はい、しかなかったので、はい、あの当然プレッシャーとかね緊張感はありますけど、はい、こういう雰囲気でやらせてもらってるっていうことに感謝してね、あやろうという、まあ、切り替えができたかな。例えば代打ヤギってコールされた時にうわーってなるじゃないですか、はい、あれシーンとされたらあれってなるよ。そうですよ、リズムおかしくなるよ絶対。そうですね、だからあれがもう一つのルーティーンになって、はい、まあ、スカイハイが流れてきてね、はい、で出ていってわー代打ヤギってわーっとなってヒッティングマーチが鳴り出したというそのルーティーンがないと、はい、こっちも打席立った時なんかおかしいもん。だから去年なんか無観客試合じゃないですか。そうですよね、やりにくいと思うよ。やっぱりこの応援とかのリズムみたいにやっぱあると絶対ありますよ、絶対あります。ヒッティング回しなんか流れてると自分の打席だなと思うし、リズムがこうちゃんと取れるのであれは大事ですけど、はい、やっぱり無観客はよくみんなやったなと思いますね。そうですね、うん、なんかちょっとやっぱ寂しい感じもしますし、まあ、もちろんそうですしね、うん、今日は、新興園にあるセノンスポーツゼロに来ました。OBクラブベースボールメディアで、ここを使わせてもらってます。こんな施設もあります。疲れた後は酸素カプセルで癒しましょう。じゃあね、一緒だわ。セノンスポーツゼロにスピードガンが導入されました。101、107、110いきます。111、ピンピンピン。